里崎チャンネル。皆さんこんにちは。9月1日、今日もロッテ対オリックス戦 ZOZO マリンスタジアムに来てますということで、ニュースエース番組コメンテーター佐々木智也です。というところですね、今日はこんな一人でやってますけど、なんとカメラの向こう側にですね、30人のお客様がいる初観覧ニュースエース番組になりましたけども、いやすごいですね、反響いいですね。ということで、昨日も残念ながらロッテは負けてしまいましたけど、今日もですね、今現在4時45分、試合開始まであと15分に迫りましたけど、今日の大きなスターティングメンバーの並びはですね、ショートに藤岡選手、ロッテ復帰してきましたね。まあこの復帰してきた中で、まあショートね、三木も頑張ってきましたし、まあ平沢も頑張りましたけど、その中で藤岡が帰ってきて、どこまでの活躍ができるか。ここまでまあオリックス戦このカード2連敗、まあ前のカードから5連敗してますけど、その流れを変えれるかっていうところで、まあ藤岡選手に注目したいですけども、まあ、あとレアード選手は今日もお休みということで、まあ、昨日の近藤投手のタイミングが合わない空振り三振を見てると、まだ復調するには時間かかるかなっていう感じがします。ということで、オリックスは前回マリーンズ戦完封の竹安投手が先発ですけども、マリーンズの攻撃陣を考えると、やはり鈴木大地が頑張っていかないとっていうところはありますし、なんと前回その竹安に抑えられている中、ヒットを打った荻野貴司選手、今日お休み、1番岡選手になってますけど、まあ、その中で、まあ、前回のオリックスロッテ戦の配球、完封の配球を見てると、まあ、右バッターは基本アウトコースのストレートスライダーの出し入れで一発勝負でツーシーム使われます、もしくはツーシーム使われてアウトコース勝負っていう、まあ、基本的には昨日のアルバース投手と同じような配球パターンで、まあ、やられた前回の完封劇もあるんで、まあ、基本的に右バッターはストレートとスライダーどっちかを意識して反対方向を狙っていくとチャンスを生み出しやすいので、ストレートかスライダー、まあ、どちらか自分がタイミング合う方をまあ狙っていってほしいなっていうのもありますし、まあ、逆に左バッターはインコースのストレートスライダーを使われながら攻められてるんで、まあ、カウント取りに結構スライダー多かったんで、左バッターはスライダーを狙って打っていくと、まあ、チャンスが増えるかなっていうような、前回の完封劇の中でも見える光があるぞっていうところのね、まあ、マリン打線がそれをどこまで取り入れて今日戦うのかっていうところが注目ですし、まあ、2試合連続完封されるわけにはいかないので、まあ、早めのね援護で欲しいなと。でまあ、ロッテは種市投手先発ですけども、まあ、オリックスは何と言っても3、4、5の吉田、ロメロ、モヤ、この3人をどう抑えれるかっていうところで、まあ、勝負になってきましたけど、まあ、前回完璧に抑えてきましたし、まあ、昨日もまあモヤ選手には打たれましたけど、基本的にクリーンナップはしっかり抑えれたっていうところで、まあ、傾向としては、まあ、吉田選手にストレートを意識させないような配球したいですね。変化球を意識させながらストレートを対応してくると、まあ、単打は打つんですけど長打は少なくなってくるんで、どっちかっていうと昨日の佐々木投手同様に、まあ、変化球を意識してストレートを最後に使うみたいな、まあ、配球していきたいなっていうところになります。まあ、続いてロメロ選手ですけども、まあ、昨日も全体的に低めをしっかり投げ切れたんでしっかり抑えれたと思うんですよ。まあ、全体的に高めに来ると、まあ、そのままスタンドイン、傾向としてはロッテのレアード選手と同じような傾向あるかなと。まあ、前回の種投手、まあ、負けはしましたけど最初失点の中投球できたっていう中で、まあ、ロメロ選手にはしっかり低めのストレート変化球ともに投げ切れたところで、まあ、痛打されてないんで、まあ、そういったところは低め意識して投げていってもらいたいなと。あとモヤ選手はですね、まあ、昨日のバッティングの感じ見てても、まあ、明らかにストレートに振り遅れてると。逆に半速球の甘めに来るとバットがしっかり出てくるので、まあ、低めぐらいの半速球だけは注意してもらいたいと。あと両コースに、まあ、ストレートをしっかり使いながら、まあ、低めの変化球を意識させてストレート勝負っていうところで、まあ、機能同様抑えていければいいかなと。甘めの変化球だけは注意してもらいたいと。で、まあ、いうところでですね、まあ、ロッテオリックスともにですね、まあ、どういう活躍を見せるかというね、まあ、竹安投手、種市投手の投手戦になるのか、機能同様ね、もしくは乱打戦になるのか。まあ、ロッテは今日負けるとオリックスに並ばれてゲーム差なしになりますし、まあ、パリーグはね、今日ソフトバンク西武がどちらが勝つかで1位が変わってくるっていうところで、まあ、まだまだ混戦パリーグが続きますけども、まあ、今日負けるとロッテはやばい、逆にオリックスは今日勝つと勢い乗りそうというところで、今日の一戦あと10分で始まりますということで、これから佐々木トークショーのイベントがありますけど、しっかり仕事しますので、3時間半後試合が終わった時にまたお会いしましょうということで、プレーボール。ということで、ZOZO マリンスタジアム、ただいまロッテ対オリックス
試合終了しました。どうですかファンの皆さん、試合の方はご覧になられましたか？5時から始まったのに9時半までするというね、4時間半の長い試合になってきましたけど、まあその中のですね、今日の試合展開を紐解いていきたいと思いますけども、まあ今日試合前に、言いましたけど、やっぱりオリックスはこの3番4番5番吉田ロメロモヤをどこまで抑えるかが勝負だってね、たところで3回の吉田選手のスリーランになるんですけど、まあ、あの試合前にも言いましたけど、やっぱり変化球を意識させる中で低めに変化球を集めてストレートで勝負したいっていうところで変化球が高めに浮いてしまいましたね。その分変化球を意識してた分、そのままライトスタンドっていうところで、もう少し丁寧に低めに制球できてるとあの一発は防げたかなっていうところで、まあ、若干もったいなかったかなっていうところがあります。あとのまあ4番ロメロ、そして5番モヤに対しては、試合前にも言いましたけど、ロメロに対しては低めの変化球、そしてモヤに対しては強いストレートっていうところで、まあ、今日もピッチャー種市に変わりましたけど、まあ、いい感じで抑えられたかなっていう感じがあります。まあ、その中、まあ、序盤に4対0と、まあ、完璧にオリックスムードで試合が進んだ中、まあ、前回完封の、まあ、竹安投手が、まあ、捕まるんですよね。まあ、それが、まあ、6回裏ですけども、ノーアウト1・3塁の場面で、まあ、これがまあ僕のもしキャッチャーだと、ここはもう外野フライ OK やと、犠牲フライで1点取られてもいいと、だからその代わり、まあ、連打されたりとかフォアボールになったりとか、これよりチャンス拡大しないようにしようっていう中で、インコースの村本のストレートで、まあ、センター犠牲フライ、これ1点取られた、まあ、これはバッテリーとしては、まあ、正直100点に近いほど正解ですね。ここでノーアウト1塁で序盤でこれを0点に抑えるっていうのはなかなか難しいですし、内野陣もダブルプレー体制取ってたんで、ここの犠牲フライ、この1点は全然良かった、バッテリーとしては正解だった。4対1、まあ、序盤の展開、まあ、上々だった後に、まあ、繋がれながら盗塁、岡野タイムリーと、まあまあここまではいいと。でもその中でオリックスベンチがちょっと耐えれないと、ここで竹安投手から山田投手にシフトチェンジするんですけど、この投手交代皆さんどう見ましたか？僕はですね、これ実にうまいなと、早い展開でもう諦めたなと、この系統が多分ゲームを支配するだろうっていうことは予感しましたけど、僕はこの系統良かったんじゃないのかなと。次に鈴木大地、そしてロッテはマーティンとつながっていく中、やっぱりマーティンは特に今年左ピッチャーに対応力が悪いと、っていったところで山田選手を持ってきた、この采配系統は僕は間違ってなかったんじゃないのかなっていったところで、まあ、この山田投手がですね、結果的に、まあ、ベンチの期待を、まあ、裏切る、応えることができなかった、まあ、その中でですね、鈴木大地、そしてマーティン、井上と、この3人に対して2ボールに常にしちゃうんですよね。ボール制球できてない、ボールボールで、まあ、最後取りに行かなきゃいけないところで、結局3ボール1ストライクから鈴木大地フォアボールで歩かせて、でマーティンにまたボール先行になって、で苦しい紛れの最後変化球甘いところ、それマーティンがね、いくら左が苦手だと、一番手が届く力が入るところに投げてスリーランホームランっていう、まあ、4対2からスリーラン、5対4と逆転されたこの展開、投手交代の僕は判断は良かったと。しかしそれにピッチャーが応えきれず、まあ、準備ができてなかったのか、バタバタして勢いできたのか分かりませんけど、まあ、そういったところでボール先行で勝負してしまったっていうところがマーティンのスリーランにつながったんで、もう少しそのまだ2点差あるわけですから、まあ、序盤の展開もうちょっとストレートにストライクにどんどん投げていって、その中で勝負していけば違った展開になったかなと思います。そしてすかさずですね、まあ、5回の裏にマリーンズは追加点の1点を取るんですけど、まあ、この1点非常に大きかったなっていう中で、ここもですね、次山田選手から吉田選手にピッチャー継投するんですけど、このまた吉田選手がストライク入らない、まあフォアボールで柿沼にデッドボールで、最後は岡に押し出しフォアボールっていうところで、まあほぼ自滅ですよね。しかも柿沼に至っては打率1割台と、もうこれ簡単に抑えていかなきゃいけないところで、インコース気を使いすぎて厳しく投げすぎてデッドボールっていうところで、まあしっかり投げてれば抑えれた状況の中、フォアボールデッドボール押し出しで、ここで押し出しの1点を取られてしまうっていうところが、まあ基本的に今日、僕は采配的には間違ってなかったかなと思いますけど、そこで出てきたピッチャーがベンチの期待に応えれず、まあ打たれるならまだしもストライクが入らないでそこで失点してしまうって流れは、中継ぎ陣としてはまあ最悪の結果だったなと思います。でその中で、まあ、オリックスも反撃したいとっていうところで、まあ、7回ですよね。7回表にこの2点取っていくわけですけど、この2点目を取った中川選手ね、
タイムリーを打ったまでは良かったんですよ。この流れがいい、途切れてないといい形で来てる中で、なぜかセカンドのモヤがセカンドで止まってるのにファーストオーバーランで挟まれて、まあ、最後はモヤが押し出される形でタッチアウトになってくるっていういい流れで同点になった。しかもチャンスは継続中、セカンドランナーが回ってないのに前を見ず突っ走ってしまうあの判断、いや痛いですよね。あそこで止まってればまだチャンスは続いたわけで、もしかしたら逆転する流れあったかもしれない。それを自らの走塁ミスでせっかくのタイムリーを後続に続けれなかったっていう、あの技術的じゃなく判断ミスは攻撃のいい流れを断ち切ったなという中で、その裏の7回裏に今日故障明けでスタメン復帰ショート藤岡選手が、まあ、近藤選手のね強いストレート、もう見逃せばボール球高めの顔ぐらいのところをそこ打つかっていうぐらいの完璧なスイングでライトにホームラン打ったんですけど、まあ、本人も嬉しかったでしょうね。この怪我して復帰するときにチームにうまく溶け込んでいくためにはやっぱり結果が大事なんですよね。でしかもチームが連勝中だと自分が入って負けたらどうしようっていう緊張感あるんですけど、藤岡にとったらチームが連敗している中で自分が復帰していくっていう流れは選手にとったら非常にやりやすかったり気持ちの面で楽な部分があるんですよね。別に入って負けても自分の責任じゃない。でも連勝中とかチームの勢いに乗ってる時に怪我明けで帰ってきてスターティングラインナップ乗って負けたら、あれ俺帰ってこない方が良かったんじゃないのか、俺のせいじゃないのかっていう思いになってしまうっていうことを考えると、この連敗中で藤岡が復帰できたっていうところは気持ちの面ではすごい楽だったんじゃないのかなと、まあ、これは僕の実体験でもありますけど、やっぱり連勝中にキャッチャーと復帰して負けると里崎帰ってこない方が良かったんじゃないのかっていうね声が出るのも悲しいですし、連敗中だとそこで負けてもそのまでの流れだからお礼でも食い止めれなかった、逆にそこで止めるとやっぱり里崎帰ってきたから良かったっていうねファンの皆さんの声が聞こえて、連敗の時はすごく入っていきやすかった。そう考えると今回の藤岡選手も入っていきやすかったのかなと。でもその中で、まあ、今日犠牲フライ、そして最後は決勝のツーランホームランというところで、まあ、いい働きをしたし、まあ、明日からの、ね、藤岡にも十分期待できると思います。まあ、その前に、ね、守備でエラーをして、まあ、2失点失点につながっているだけに、ね、その裏の回、ね、そのミスを、ね、7回のミスほぼ藤岡のミスで2点取られてもいいって過言じゃないミスをした裏で自分の一腕で2点を取り返したっていうところで、まあ、本人も、まあ、明るい材料になりますし、チームとしてもいい形でその決勝ホームランで勝てたっていうところもあります。まあ、9回ですね、ノーアウト一塁の場面で、まあ、モヤがそのまま打席立つんですけど、やっぱりこの3連戦見てもあんまりタイミング合ってないんですよね。今日の打席も内容悪かったっていうところを考えると、ここはもう思い切って代打バントでも良かったんじゃないのかなと。ここでしっかり代打でバントしてその2点を追いつくために、その後のその前の、ね、タイムリーヒット打ってる中川っていうところのにつなげていく、なんかね、昨日決勝ホームランの足立につなげていくっていう形で、まあ、外国人に代打を出すっていうのは思い切った作戦なんでなかなか難しかったかもわかんないですけど、まあ、結果論ではありますけど、あそこタイミングが今日合ってないもやのところで代打バンドでワンアウト2、3塁にかけてワンチャン延長勝負に持っていくっていう形でも、まあ、終わってみたらよかったのかなっていう9回の攻防、ありましたね。まあ、その中で今日はですね、4連戦3試合目、まあ、マリーンズがね今日負けるとオリックスに並ばれるっていうところで、まあ、しっかり勝てたっていうところでね、まあ、マリーンズにとったら悪い流れを止めれたかなっていうところもありますし、まあ、明日はオリックスとねロッテ戦月曜日試合ありますけど、その中でもう1回勝ってこの4連戦5部で迎えてね、で今日まあ楽天勝ってますから、まあ、3位に向けては2ゲーム差っていうところでここついていかなきゃいけないんで、もう20試合も切ってきますから、もうこの3ゲーム4ゲームって離されるわけにいかないんで、明日はもうロッテはきっちり勝って、逆にオリックスは明日負けてしまうとこれまでぐーっと進めてきたことが台無しになっちゃうんで、明日勝ってもう1回1ゲーム差のロッテに縮めながら3位を狙える位置をキープしたい。これよりちょっと楽天から離されるとオリックスにとっても3位が厳しくなってくるんで、明日の戦いっていうのは非常に両チームにとって大事な一戦になると思います。ということで最後に今日の MMVP ということで、今日から新しく始まります MMVP、 その M なんだよですね、マニアックな MVP ということで、今日はですねやっぱり一番のヒーローは藤岡選手だと思うんですよね。でその中で、まあ、しっかり結果を残したっていう、まあ、真の、まあ、MVP だと思いますけど、今日のマニアック MVP はこちらの選手です。じゃん、岡選手です。
すというところで、まあ、4回ですね、藤岡が犠牲フライを打って1点になった。4対1から次に岡もヒットを打ってタイムリーでつなげて2点目取ったっていうところが非常に大きかった。しかも押し出しのフォアボール、ああいったところも非常にいい働きした。今日はですね、1番に荻野選手を出さないで岡選手で昨日の流れのまま勝負したっていう、1番岡入れたところが非常に打線の流れが良くなって、今日の試合いいところで活躍しましたね。ということで今日の MVP マニアック MVP は岡選手ということで、まあ明日の試合どうなるのか、まだ混戦パリーグ続きます。オリックスもまだまだチャンスあります。その代わり明日絶対勝たなきゃいけない。ロッテもこのまま3位に近づくためにオリックスに近づくわけにはいかないということで、明日の試合両チームどういった戦いになるのか、昨日は投手戦、今日は乱打戦、明日はいかにというところで、明日の試合も皆さん楽しみにください。ということで以上ニュース S お伝えしました。